はい、今日もなだと百姓天国。本日は8月11日並びですね。さあ今日はこんな天気ですね。一気に今日は35度予想が出てますね。こっちは三重県もねなんだかよくわからないですね。久々にでもこの暑さがまた戻ってきて、はい、ってことはまた今日からね人参の灌水がやらないとダメですね。はい、ということで、はあ、ここ4日ぐらいねやらなくてよかったんですけどね。でもまた明日はどうなってるんですか、よくわかりませんね。で台風がね、太平洋を突っ切ってね日本列島にこう向かってきてるという感じで、これ来週お盆ね直撃するみたいなんですけど、はあ、久々に今日は暑くてね、はいはいという感じで、まあ夏はね暑くなければいけないんですけど、さあそんなことで今日は金曜日ね、第2週の金曜日ね、収穫出荷ということで、さあトマトを取ろうとしているわけですけれども、はいはいはい、どの辺に来ますか。だいぶやっぱり割れが出ちゃってですね、はい、こうやってね割れが出てきてます。もちろんしょうがないですけどね、もうトマトが割れるというのは自然現象でしてね、全てが自然現象ですけどしょうがないですよね。うん、この辺は割れてない、割れてないのを取りましょう。これは粒がちっちゃいね、面白いね。ね、トマトも結局一度も灌水はしてませんね、水は 一滴もやってません私はね。で今回こうやってね雨が外側にハウスの外側にこうやってね降りましたんで、もうそれでいいかなとはい、私はやる必要ないかなということでございましてね、あの楽でいいですよねトマトはね水をやらなくてもいいんですよ皆さんね、本来は。だから本とかねいろんなところで皆さん水をトマトに関してね水をやるってなんでそう言ってるのか僕には全く理解できないですよね。やる必要はない作物なんですよね。作物によって随分違いますけど、トマトこそはね水をやってはいけないというねそういう人たちでございますね。全くやる必要はないと僕は思っているんですけどね。さあこのトマトもねもう終盤に入ってきてますね。はい、残念ながらと言うべきか、この辺はちょっともうダメだな。来年はねもう一つ頑張って、9月末までがノルマになるかな、やっぱり10月はもう出さなくてもいいかなって気もしますけど、9月末までは持たせたいですよねと思います。結構割れが出てますねやっぱりね。あまりひどくなければね、これどうかな。うん、味は美味しいね。潰れなければね僕の場合お客さんに出しちゃってますね。うん、その辺がスーパーさんとかと違うところでして、傷んでいなければ OK ということですよね。はい、この辺から取りますか。この辺もあんまり出してないもんね。よいしょ。いや久々に暑いね今日は。さあまあ夏はねこうやって暑くなってくれないと、これはこれでね
昨日頑張って植え付けしましたんでね、どんどん、8月半ばですよね、もうそろそろね、9月になったら今度は大根の種まきが始まってね、もう秋冬が待ったなしの状況になりますよね。気づけば早いですよ。これでもうね、2023年の夏が終わりに近づいてくるということですよね。早いな、本当に早いね。お、もう上の方にも自分のこの頭より上にね、実がついてきましたね。ちょっと割れが出てますけど、早いよね本当にね。もうだから私の今の頭の中はね、もう夏はとっくに過ぎ去って、今秋冬の作付けね、人参とか種まいてますけど、来年の3月までどうやってね野菜をキープするかということで、頭の中はほとんど8割ぐらいですね。農業はねパリコレクション、パリコレということでね、半年前にね、半年先のことを考えて仕事をしているわけですね。はい、私の中でもうすでにとっくに夏は終わってますね。少しずつね、ちょっとトマトもこれでね、ここ何日かねちょっと太陽が当たらなかったんで、ちょっと元気がない感じがしますけどもね。もうトマトは一番ねこの日光が当たらないとダメというね、直射日光が必要なんですね。そして水はいらないという人たちなのでね、だから野菜ではないんですよね、果樹なんですよね、どちらかというとね。もう僕の感覚ではトマトというのはスイカだとかね、あれも野菜ですけど果樹ですよね、ということでございます。まあ今年1年目にしてはまあまあ良かったと思いますね、トマトね。来年頑張りますね、来年は2年目ですから。さあもう8月ね、9月に入ってきたらね、もう来年の今度は春から夏のことも考えていかんといかんのでね、9月になってきたらもう大根の種まきが始まったらね、秋冬はほぼ実質終わりになってきますね。秋と冬がだから冬までのね、来年の3月末までの野菜だとか畑のことというのはだいたい9月10月で終わりですね。もう10月になったらね、来年の春のエンドウの種まきが始まった瞬間から、もう10月からは今度は来年の春の作付けが始まりますね。春の作付けがスタートするということは同時にもう来年の夏のことがもう入ってくるわけですよね。当然だから来年のキュウリだとかトウモロコシをどこでどういうふうにやるのかっていうことが、もうイメージができていないといけないわけですよね。ということでね、まだ年内ね、クリスマスを迎えてないわけですけど、10月には来年の夏のことがほぼ大体決まっているという状況になるわけですね。それぐらいにこうね、ただやりながらね、前もラジオで少し話しましたけど、計画を立てて計画通りにやるとほぼ 100% 失敗するんです、この仕事というのは。はい、つまり計画を立てることは必要ですよね。何をどうやらなきゃいけないということは最初の青写真としてね、何でも事業でも何でもそうだと思うんですけど、考えることは必要ですよね。でもその計画の青写真を実際やりながらね、こうやって天候が変わるだとかなんとかで、どの程度そこにアレンジを加えるのか、あるいはどの程度、変えていかなくてはいけないのかって、場合によってはね、8割変える時もあるわけですね。でその、計画を一旦立てた計画をどれぐらい変えるのかっていうところが、実を言うとプロとして生き残れるかどうかの分岐点になりますね。ほとんどのね、農業でだいたい失敗する人見てると、ものすごく緻密に計画立てる人いるんですよね。でも見ててそうはならないわけですよね。天候だって毎年違うし、特に今は異常気象って、もう
毎年来年の夏が何度になるか誰もわからないんでしょ。となると予測なんか立てたってしょうがないわけですよ。専門家がわかんないっつってるわけですから、俺たちにわかるわけないじゃないですかって話でね。でその意味で一旦立てた計画をいかにしてどの程度今回は何割修正しなきゃいけないのかということを、これね、いつどの段階で決めるのかも含めて、これね、瞬間的に決めていかなきゃいけないんですよ、ね、考えて決めることじゃないです実を言うと。でなので、あの農業の難しさとかね、そこにあるんですよね実を言うと、はい、僕はだからね、こうやって作業しててあっと思った時に計画を8割ドブにボーンと捨てます。瞬間的にボーンって、それで生き延びたことって何回もあるんです。去年なんかはね、秋の前半ほとんど野菜できなかったでしょ。だからもう、あ、これはもうある段階まで何とかしなきゃいけない、何とかしなきゃいけないって、こう小手先でなんか対応しつつ始めたんですけど、なんかね、何日か経った時に、あ、今回の今年の秋作はダメだということになってから、全てドンと全部一回ドブに捨ててからもう一回練り直しましたね。はい、それでなんとか生き延びたんですよ。だから11月ぐらいになったらなんとか野菜が復活してきてね、はい、それがそういうこうなんていうんですかね、あのだから農業ってね、あれと一緒です、あの株のデイトレードと同じですね。瞬間的 0. 何秒の決断で、決まるんです。だから成功うどくなんていう言葉とはね最も遠いんですけど、特に私のやってるこのね、あのセット野菜のオーガニック農業っていうのはもう瞬間で全てが決まります。だからね、どちらかというとその短距離走に近いんですよ、はい、で実際にやってることはね、あの終わりのないマラソンなんですよね今日ゴールがないんですね。今日は何キロ走るのって、50キロです、あそうですかと言いながらペースを掴んで走るんですけど、その途中でね、短距離走の100メートルが入ってくるみたいなもんですよ。よくわからないでしょ言ってることね。でもそんな感じなんですよね、やってる僕とするとね、短距離と長距離のこの組み合わせといいますかね、これがね、そのことに気づくのにやっぱり 1,2 年では難しいんですね、はい、だから皆さん3年以内に撤退する人っていうのはその前の段階でみんな散っていってるんですでね、10年ぐらいして散る人っていうのがいるんですよ。僕の仲間でもね、先輩とか同輩後輩でも10年やって辞めるっていう人が実際います。で10年やって辞める人はダメージがでかいです、はい、でそうか、あの人辞めたかって。でね、やっぱりね、そうなるとね、結構すぐに人生に復帰するのは難しいですよね。要するに痛手を食らうわけですよね。だから農業ってね、辞めるんだったら本当にね、1年2年で見切りをつけた方がいいです。だから前も言ったでしょ、あのユニクロさんね、ファーストテーリングの柳井さんは何が素晴らしいかって、1年、たった1年ですよ、たった1年で多分200億ぐらい欠損を出してるんだと思うんですけどね。昔オーガニック農業に本格的にね、進出して1年後の決算を見て即断即決ですよね、はい、全部撤退ねで多分ね、会社の中に農業のことを分かってる人が多分いなかったんでしょうね。だからある意味ね、ちょっとね、企業において騙されたってことはもちろんないと思いますけど、でも多分そういうことなんですよ、はい、会社の中に農業のことを分かってる人がいなかったと。あ、服のようにちゃんとね、1日何着とか計算できて野菜はできないんだということが1年経ってね、それで全ての撤退を決めたっていうのは英断ですよね。だいたい大きい会社ってズルズルとやってね、赤字を垂れ流してしまうっていうのがパターンなんだと思うんですけど、そういう意味ではやっぱり優秀な方なんでしょうね。それはまあね、僕みたいに百姓が言えることではありませんが、これ綺麗にできてるね。うわ、これ綺麗にできてる。ほら、真ん中のレーンだから、あ、雨が入ってないのよね。だから割れが少ないね。これも勉強になりますね。綺麗にできてる、ほらね。そうだから、農業っていうのはね、なぜ大きい会社がなぜ赤字になって、僕ら個人がなぜ黒字でやれているのかっていうのはそこなんですよ。個人だから